彼氏彼女のここを直してほしい編、本当うちの印象を失墜させるようなことやめてね。スケジューリングガーン、食の好みがちょっとあれかなみたいのがあって、これも私はどうしても直していただきたい。それは何かっていうと時間ですよね。うん、時間、それ自分のことじゃなくて違うの、あのね、もう真逆なんですよ。あ、彼は、そう、時間がもうすごい、なんだろう、余裕を持って行動するんですよ。うん、例えば待ち合わせ、じゃあ12時に駅前集合って言ったら11時半にはもう出現してるんですよ。出現で、うちがだいたい10分、20分デフォルトで遅刻するとしたら、あなたは50分待つことになるんですよ。いいんですか、そんなことして。せめて10分前とかにしません？あ、これから？うん、だってめっちゃ焦るもん。ああ。30分前ですよ。勘弁してくださいよ。ただ、別に意識してるわけじゃないんだけど、普段朝起きてから、その日の予定の、時間帯ってのは俺、結構こと細かく決めてるの。1時間帯ぐらい。じゃあもううちとさ、絡んだらさ、もうめっちゃそのスケジュール崩れない。崩れる。あ、おかげさまで。で、結局その行動を早めにするから、前倒しになってくるの、時間が。なるほどね、だから12時例えば10分15分前に到着する勢いで行くんだけど、結局そのスケジュールが全部前倒しになってくるから、30分とか40分前とかにその現地とか、まあ、仕事の打ち合わせとかもそうなんですけど足がしびれるしびれるしびれる、でもその時間は有効で使ってるんで、まあ、ところ直すっていう点に至るかなっていうのは正直、しっかりしてください、はい、直してくださいね。はい、わかりました。コメント欄怖いお前が言うなみたいな次どうぞ。はい、3つ目はね、なんかこれ言っちゃうと、もう大丈夫っていう風に視聴者の方が思っちゃうかもしれないんですけど、ちょっとこの場を借りて言わせてもらえる、はい、今ってそのお小遣いというか月々頑張って稼いだお金って多分お母さんが管理をしていただいてると思うんですね。で、その決まった金額が毎月あるわけじゃん、だとしたらなんだけど、その支出、お金に対しての支出の逆算がなさすぎて、ほんとびっくりして、あとそこに対してお金が固定で決まってるのに、目先で欲しいものがあって、例えば例えばガチャガチャ、食品サンプルのガチャガチャとかね。もう家に300個ぐらいありますよ、もう400個ぐらいなんのかな、多分その子供と一緒で感情が先行しちゃって衝動買いをします、だからその時にじゃああといくらだみたいな感じでお金の管理っていうのがちょっとルーズになっちゃってるかなっていうのは、まあここ1ヶ月付き合って感じてる点です。いやもう本当ね、給料日前ね、もう全財産1000円ぐらいになるんですよ。本当お恥ずかしいですけども、この前牛角一緒に行ったんですけど、でどうしようって、明日からうちあと2日間どう生き延びていこうみたいになってた。1000いくらしかなかったもんね。残高ね、もう牛角終わった後だから、あと残りの2日500円で過ごすのかみたいな、まあ、スイカにね3000入ってたから大丈夫だったんですけど、いやでもね、でもね、ちゃんと仕送りしてんですよ実家に。まあね、それは聞くね。母親と家族とかにも、入れてんですよ私は、いくらだと思う入れてんの。生々しいな。それはちょっとうちのこの失墜してしまった印象を回復できるんじゃないかと思って。金額でそこ改善しようとしてるけど違うよ。でもその、スタンスはめっちゃいいと思う、家族に対してね。そう、家族だから思い入れがあるからね、ちゃんと、助け合いとか今までね迷惑かけてしまってる分、なんか喜ばせられるんだったら少しでも、まあ、その形がどうであれお金でもさ、ちょっとでも、美味しいものをさ、家族が食べる機会増えて、そう。え、なに、いくらか聞かないの？金額？聞いてほしい。聞いてほしい。いくら？うわぁ、すごいね。でしょ？それはすごいわ。あと、そこのお金のこう逆算管理ができないって言ったところでもう一つ言うと、その食品サンプルのガチャガチャもそうなんですけど、スマホケースもでしょ？スマホのケース、カノンさんってよく韓国行くんだよね、で韓国って実際にスマホの、ケースを販売してるお店が日本のコンビニ並みにあるらしいんですよ。そう、街を見渡すとあるのよ、あの辺にある、あの 40m 先にある、あるあるみたいな感じで、一点一点しっかり入ってくるんだよね。そうで、しっかり物色をしてで買うので衝動買いをする。衝動買いしたので、スマホは何個持ってるの？1個だよね。それに対してケースは何個買うの？7個8個何？7個8個1つにカスタマイズする、そうでしょ、
使うのは1、2個。なるほどね。で、なんか違うのあれなんだよ、なんかとりあえずなんかデザインが不思議なもの、こういうのね、こういうのをなんか、こういう好きな子いそうだよね。そう、家に置いとくだけでなんか幸せなの、これに囲まれてるみたいな、そういうのが好きで、だから職員さんと同じで、なんか置いとくだけで自分のなんか幸せ度が高まっていくみたいな、なんか、わかんない、自分でも病気だと思ってる。だから食品サンプルしかり、スマホのカバーケースしかり、実用性がないんですよね。それ言われちゃうともう何も言い返せませんよ、うちの犬と一緒だね。え、目先でこれ欲しいってなるんだけど、実際買って1回ぐらい使ったらもう使わない、うちの犬おもちゃ、犬のおもちゃみたいな、犬のおもちゃとか。じゃあ次、3つ目。はい、これちょっとさ、不思議ですよ。恥ずかしいこと言っちゃっていい？あんまり実害ない程度、もう外歩けなくなるよ。本当に？あ、それ、そうでもない。行きますよ、ちょっとさ、なんで渡るくんってさ、3つ目座っておしっこするの？あ、まあ、座ションね。座ションっていうの？女の人が座っておしっこをしてるのはまあもちろんのこと、あんまり、まあ、聞くけどたまに、なんか座っておしっこする人があんまり身近になかったので、なんか珍しいな。ちょっとそれにもおかしくない。え、なんで？座っておしっこしてる人が身近にいないって、いないじゃん。まあいないか、そうか、当たり前か。え、なんで座礁する理由？なんかね、これね、一つエピソードがあって、実は、中学生時代かな、友達が新居を建てて、で、綺麗なお家に遊びに行ったの、で、その時、確か女友達だったんだけど、で、その女友達に、言われたのが、渡る、トイレ行くのいいけど汚さないでねって言われたの。はあはあはあ。で、その子は俺が気になってた子だった、で、この子の前で恥ずかしいことできないと思って、汚さないようにするためには、立ちションじゃなくて、しっかり便器に座って座ションですれば確実にこぼさないし、あ、なるほどね、そういう背景があって、はいはいはい、そっからもう定着して、今もうずっと座ション。え、じゃあ公衆便所とか行く時とかは？公衆便所は正直言って公共のものなんで、まあ、座ションじゃなくて普通に立ちションする、あそこ。ただ例えば自分家とか友人とか知り合いのお家とかに関しては基本座ションか。ああ、そうなんだ。何そのリアクション、聞いといてめっちゃ薄いじゃん。なんか、なるほどねって、いや、まともなこと言ってるからさ、なんかいじりがいがないなと思って、ネタとしてね、反撃してやりたかったけど、逆に座ションで何が困るの？俺の別に困んない。困んないか。まあでも、まあじゃあ、あれだね、うちの家も座ションしたんだね。座ションした、座ションさせていただいた。なんかいじりがい、これいじった方がいいの、もっと。え、別にいいよ、何も。あ、じゃあいじる、いじろっか、じゃあ今からいじるよ、いじるからね、ちょっと待ってて、見てて、ね、視聴者さん、はい、何、じゃあさ、座礁してるってことはさ、元男の子になりたいの？いや別にそこ直結しねえだろ。え、なんか最近肌がスレスレになってんじゃない？もうホルモン、ホルモン入れてんの？入れてないよ、やめとけ。あれ、なんかちょっと胸板が、あ、なんかちょっと胸が出てきてんじゃないの？胸筋だわ、全部跳ね返された。終わります。はい、はい、いかがだったでしょうか、はい、今回は渡るくんと私、お互いのその直してほしいことをちょっと発表していったんですけども、もし何かリクエスト、なんかこう渡るくんとこうしてほしいみたいなありましたら、ぜひコメント欄お願いします。見てるでしょ、コメント欄。コメントね、ちょくちょく見てる。あれしょ、気になったのが前回の声で、なんかもっ、股間のもっこりすごい気になったんだけど、全然ズボンパツパツじゃないし、もっこりもしてない。あれは確か座り方です。はい、だってね、そこのもっこりのコメントにグッとさ20個ぐらいしかなかった。みんな気になってんだと思って。大きすぎるってコメントにびっくりして、いや全然大きくない、むしろ平均よりちっちゃいです。何別にそこに言わなくていいや。はい、やめてよ。もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。あと Twitter、Instagram、TikTok もやってますので、画面の下からフォローしてね。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。